皆様、オカルトラジオへようこそ。今日はどんな恐怖が聞けるのかしら。デートの約束。突然彼女からメールが来なくなった。何度メールしても返事が返ってこない。嫌われたのかと思い、一人でへこんでいると、一ヶ月ぐらいして急に彼女からメールが来た。久しぶり、急なんだけど一緒に行きたいところがあるんだ。女の子特有の気まぐれ？などと思いつつも、俺は喜んで OK した。どこで会う？〇〇海岸で会おう。了解。でも私、今、足がないから。大丈夫。俺、車あるから。じゃあ、今週の日曜日にしよう。って感じで、デートの約束をした。そして日曜日、待ち合わせ場所は丸々海岸だったけど、俺は彼女を驚かそうと思い、早めに家を出て、彼女の家まで迎えに行った。ピンポーン。チャイムを鳴らすと、お母さんらしき人が出てきた。どちら様ですか？ああ、僕は友達で、今日娘さんと遊ぶ約束を。娘は一ヶ月前交通事故で死んだんですけど。お母さんの話によると、その子は一ヶ月前ひき逃げに遭い、足を踏みつぶされ出血多量で死んだそうだ。だからあの時、私今足ないから、もし俺が丸々海岸に行ってたら。はい、デートの約束というお話でしたけど、はい、いやこれ彼女を連れてっちゃおうとしてるんですよね。まあそういうことでしょうね。なんか、まあ、気持ちは分からんでもないですけど、寂しいとか、生きてるのになんかね、生きてる人をその無理やり死の方にっていうのが、ちょっと悲しいなって思、そうだね、思いましたね。俺でもこれ、初めに読んだ時に、私足がないからって言うじゃないですか、すぐ分かったっす。まあそうっすよね。この辺で多分その辺で、もう事のどうなるかっていうのが、ちょっと読めたっすね。でもなんかひき逃げで足を潰されてみたいな、まあなんかリアルに足がなくなっちゃった、とは思わなかったけど、まあ、死んでるから足がないっていうことなのかなって思ったんだけど。ああそういうことか。俺はなんか昔、足がない表現をするのは日本だけだよっていう話を木村さんとしてたじゃないですか。だから、多分交通事故だなとか踏切かなっていう、そのなだからっていうこともないですけど、その幽霊だから足がないとかじゃなくて、まあ事故とか、リアルにやっぱそういう、そう足がリアルにないっていう方だなっていう思いましたね。なるほどね、そういうことか。でも彼女だったらさ、生きてほしいって思うよね。そこっすね。なんか一緒に行きたいところがあるんだなんつって、連れてかないですもんね。まあ自分がもし彼女いて、彼女がそういうことになっちゃって、だったら、まああんまそうは思ってほしくないかな。まあそうよね。そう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 思いますね。
まあ、悲しいというか。そうですね。これ全然ちょっと違うですけど、はいはい、ドラえもんの最終回みたいな話っていっぱいあるじゃないですか。ありますよ。その中で、うん、俺が聞いてなんか悲しいなって思ったのは、はい、まあ、のび太くんが植物人間になるんですよ、はい、この病気を治すには、はい、お金がたくさんいると、はい、だけどそののび家にはお金がないから、はい、って言ってドラえもんがそれを聞いて、はい、自分の道具を、はい、まあ、一つだけ残して、はい、全部売るんですよ未来デパートで。ほうほうほう。で、まあ、お金を作ってきたと、はい、で、はい、まあ、これでじゃあ手術ができるってなって、はい、でも、はい、その手術をしても、はい、まあ、起きる確率は、はい、まあ、正直少ないっていう、うんうん、感じで、まあ、結局手術が失敗しちゃうんですよ、うん、失敗っていうか、まあ、起きないんですよ。手術はするんですけど、うんうんうん、のび太くんは、うんうん、目を覚まさないってことね。そうそうそう、うん、でドラえもんが最後一個だけ自分のポケットの中に残しとったどこでもドアをダンって出して、はい、のび太くんをおんぶして、はい、のび太くんどこ行きたいって言って、うん、そうだよねって言ってガチャって開けると、うん、そこにはもう花畑がふわーって広がってて、うんうん、天国行っておしまいっていう話なんですけど、悲しい、悲しいですよね。悲しい、一番悲しくないですかこれ。そんな話聞いたことないよ。あ、聞いたことないですか。ないっす。僕がね高校生の時ぐらいですね、これ有名でしたね。悲しいです。悲しいですよね。うーん、まあ、もうちょっと長いんですけどね、うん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 、まあでも大体はこんな感じです。あー、まあ、よく聞いたことあるよくできた話は、うん、まあ、ドラえもんを、うん、あのバッテリーがドラえもんのバッテリーがなくなっちゃって、うんうんうん、で、自分が、うん、こう将来すごい勉強して、うんうんうん、ドラえもんを直すみたいな、うん、あ、そうですね、ありますね、ありますね。その話は聞いたことあるですよ。あの予備バッテリーが実は耳だったのに、うんうん、それがないから、そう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 、記憶が全部消えちゃうから、そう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 っていう話ですよね、うんうんうん、それを消さなくても済むようにっていうので、うん、のび太くんがすごい頑張ってっていう話ですよね。それも それ有名ですよね。有名、うん、そんなお花畑に連れてく話は知らないです。知らないですか、うん、僕らの学校では結構有名でしたね。へえ、まあ、のび太くんが植物人間になる話は、うん、結構有名っすね。そこのオチは違うけど、そうそう、それで夢落ちみたいな、そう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 、話は聞いたことある。だけどそんな連れてく話は知らないよ。知らないですよね、うん、いやだからちょっとそれを思い出したんですよこの話で。あ、なるほどね、はい、あ、うん、まあそう、なんか共通するところはあるね。うん、確かに連れてっちゃうってなと思って、分からんでもないっすよ正直。そのね、彼女さんからしたら、うんうん、一緒に降りたいっていう気持ちも、ね、うんうん、いやいやでもさ、うん、まあちょっと、うん、リアルな話するよ、うんうんうん、いや彼女と付き合ってたならさ、うん、1ヶ月前に事故で亡くなったっちゅって、まあ、誰かは、うん、その話がこう友達をままに回って、うん、自分とこにも来るんじゃないかなって、うん、全く散らされず1ヶ月過ごさないんじゃないかなって、うん、ああなるほど、うん、じゃあ、うん、これを正当化するとして、うん、俺ら今彼女って聞くもんで、うん、普通にリアルですげえ彼女になったのを想像するじゃないですか、うんうんうん、じゃあ出会い系とかで、うんうん、1回2回会った彼女が、うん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 、1回2回出会った女の子が、うん、彼女だったとしたらどうですか、うん、そっちの方がいいね。そうですよね、そっちの方がいい。そっちだったらまだ今時っぽいというか。そうですよね、分かる、分かる。 SNS で出会って、うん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 、そのツイッターとかで、うん、あのなんかやり取りしてて、まあ、彼女っていうかなんかすごい仲良くなって、うん、でまあ一回は会うんですよ。ああ会うね、会う会う会う、うん、で会って、うん、でツイッターも更新されなくなっちゃったし、うん、でまあ、一応そこで付き合うことになったんですけど、なったなったなった、ツイッターも更新されなくなった、フェイスブックも何にもないと。ないと。フェイスブックも知ってんの？え、どういうことですか？いや、なんかフェイスブックしてたらさ、そのフェイスブックの友達の人とかに聞くじゃない。ああそっか、うん、そうですね、ツイッターぐらい、ツイッターの方がいいんじゃないですかね、だけの方がいいですね、うん、ツイッターだけの方がいいの関係の方がいいですよ、うん、ていうか別に LINE 交換してんじゃないですか。
でもまあ LINE か Twitter は別にいいですもんね、個人同士のやり取りですもんね。そうそう、その周りの人はちょっと分かんないですからね、うんうんうん、そっちの方がいいかな、うん、今時っぽいね、うん、話としては、うんうん、ほんで今度会いたいところがあるんだみたいな、うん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 、Twitter の DM でやろうそれを、うん、その方がいいんじゃない、うんうん、一緒に行きたいところあるんだっつって、うん、そっちの方が今時だね、うん、今時っぽいリアルリアル、そっちの方が、そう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 、この話を見て、うん、俺らはそのもうリアルで会ってる、もう何回も遊んでるような友達もたくさんいる、その同じ地域の、うんうんうん、の女、うん、彼女だと思っちゃうっすけど、思っちゃうっす、思っちゃうっす、だけどまあそういう SNS で知り合った、うん、本当1、2回付き合うまでに1、2回しか会ったことないような人だったら、うんうん、多分これは成立すると思うんですよね。するね、うん、お母さんも知らないし、そうだね、うん、友達も知らない、うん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 、お互いの友達を全く知らないっていう、うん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 、そういう話にして読めよかったっすまあまあそうっすね、そっちの方が今時でありそうだもん、うん、また改編しますか、じゃあそのうち、そうだね、うん、そっちにしよう、うん、まあ人に話すときはね、そういうニュアンスを含ませた方がいいですね、最初に、うん、SNS、うん、某 SNS で出会った、そうだね、うん、そうだか、でもどうやって彼女のうち知るのかね、それで。と、いやもう会ってるからやっぱ送ってきますよみたいな話になってるんじゃないですか。あ、1回目の時にね、1回目、2回目の時に。ああそうかそうかそうか、うん、だから家は知ってるけど、知ってるんだね、うん、ああそうか、そうか、まあ、パーソナルは何も知らないみたいな、あ、うん、あありそう、うん、2回だな、2回会ってる、2回か3回会ってないと、うん、1回目でさすがに家を知る、送っていかないですよね、うん、そうだね、なかなかないかも、ないね、うん、ない、2、3回会ってるね、まあ会えない時間がね、愛を育んだんですよこの2人は、うんうんうん、ツイッターで、うん、やり取りして、うん、そのお互いの、ね、お互いにあるイメージボックスを膨らまして、どんどん、はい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 、うん、でもう多分2回3回ぐらいで告白して、うんうん、で付き合う、見事付き合いましたと、うんうんうん、なったけど、でけどこの展開ですよ、この展開だね、ああそうだそうだ、うん、そっちのがリアルだわ。でまあそれだったら、うん、一緒にいたいっていうよりかは、うん、もう連れてってやろうお前もぐらいな、のちょっとそっちにも怨念になりつつもあるかなっていう。そうね、そうね、そうね、うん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 、そうしよう、うん、そっちのがリアル、リアルっすか、今の時代リアル、了解ですよかったです、うまくまとめられてよかったですね、うん、よかったよかった、うん、じゃあまあリツイートしたい話っていうことでいいですかね。そうだね。そうだね。そうだね。リツイートで広めたい話。うん。うん。そうか。じゃあこれなんか元にして140文字でうまいことまとめれる？いや140は厳しいですね。じゃあ2に続くにしておいた方がいいってこと？うん、かもうメモ帳に書いてある、よくあるやつ、画像をスクショにしてやって、はいはいはい、そっちかな、うん、そうっすね、うん、うん、それあれ、おからじのアカウントでやってくれるの？やるんすか、まあ、いつかじゃあやりましょうそうね、はい、楽しみに待ってます、そうですね、うん、リツイートしたい話、リツイートしたい話、はい、はい、ありがとうございました、ありがとうございました。見えない部屋、部長と二人でロンドンに出張に行った時のホテルでの話です。部長とは隣同士の部屋に宿泊しました。夜12時過ぎ頃です。隣の部屋からドアを開け閉めする音が繰り返し聞こえてきました。バタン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 、何をやっているんだろう、うるさいなぁと思っていると、今度は笑い声、何人かで談笑しているようです。すると
私の部屋をノックする音がしました。覗いてみると部長が立っています。お前何騒いでるんだ。え、私じゃないですよ。うるさいのは部長の部屋の方でしょ。誰か呼んできてるんですか。どっちも誰も呼んでいないので、どういうことだとお互い顔を見合わせてました。すると壁の向こうでまた談笑、出入りするドアの音も聞こえます。やっぱり部長の部屋じゃないですか。いや、そんなはずはない。実際行ってみると誰もいませんでした。そしてこちらの部屋でも壁の向こうから談笑が聞こえます。結局何なのか分からずじまい。部屋と部屋の間に見えない部屋があったとしか思えない体験でした。はい、見えない部屋というお話でしたけど、はいはい、見えない部屋っすね本当に。まあだって壁と壁の間なんて、まあ、10センチぐらいじゃないですか、うんうんうん、隣の部屋まで、うんうん、これはロンドンでっていうのがちょっと興味深いなと思ったんですよ。そうですね、そうですね、うんうん、まあ日本でもありそうな話だけど、うん、こう外国でもあるのかなみたいなさ、うんうんうん、ね、うん、なんかちょっとそれが興味深かったっす、ね、そうですね、なんかになんか割と日本的な話かななんてさ、うん、なんかしかもロンドンっていうと、うん、こういう日本家屋っていうか木造じゃないじゃないですか多分。あ、そうなのかな、わからんす、俺のイメージですけど、うんうん、勝手になんかレンガ造りの、うん、あ、なんか古くからあるみたいな、うん、あ、確かに確かにっぽいイメージでしたけど、うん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 、あ、でもホテルだからな、コンクリートかな、木造じゃないわね、うん、そりゃ、うん、でもなんかロンドンっていうと、うん、まあハリポッターとか、うんうんうん、あるんで、うん、あれだ、なんとかと2分の1みたいな、そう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 、うんと9と4分の3番線でしたっけ、あ、そうそうそう、そういう感じの部屋があるのかなっていうね、はい、あるかもしれないですね。魔法使い、これ幽霊の話じゃないかもしれないですね。魔法使いの話かもしれないですね、うん、そうだね、うん、詳しく聞きたいですね、どこのホテルかっていう、そこにこう学校があってみたいな、うんうん、うん、秘密の入り口があって、あって、あ、普通の人には分からないような、うんうん、これ授業が行われていると、はい、俺ね昨日、うん、遅ればせながら、はい、ファンタスティックビーストを見たばっかりなんですよ。あ、どうでした。あ、面白かったですよ。へ、うん、まあハリーポッター好きなんで、うん、うん、まあ、全然外伝って感じ。ああ、まああれ前の話なんで、ね、ハリーポッターの、うん、敵おったじゃないですか、うん、名前どうぞ、あ、そうそうそう、うん、よりも前の悪い人の話なんで、一応話は出てんすよ。そうなんだ、その悪い人の、へ、うん、2話か1話か2話ぐらいで、うんうん、確か話は出てたはずなんですけど、へ、名前ぐらいは、うんうん、それの話なんで。ああ、前の話なんだね、うん、見てない。それも五部作だか、らしいですよ。そうなんだ、はい、すごい、うん、これから続いていくわけだ、はい、あ、しかも、脚本が、はい、あれなんですよ、 J.K. ローリング、自分で書いてんの、原作書いた人と一緒が脚本、脚本書いてんの、はい、すごいね、うん、携わってるんで、あ、でもあれじゃなかったかな、最後、うん、ハリーポッターの最後の話も、うん、携わってたんじゃなかったっけな、あの2部作の、はい、あ、ちょっと覚えてないですけど、うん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 、あれ監督変わってるじゃないですか、確か、ね、6部作でしたよね、うん、あんま詳しくないんだよね、確か6で、1,2で、1,2の監督と、うん、3以降の監督確か違うんですよ、お、だった気がする、4以降だったかな、
まあ、監督途中で変わってて、ほうほう、その途中で変わった方の監督が今回もやってるんで、面白かったっすけどね。まあ、まあ何を今更っていう感じかも。まあまあそうだよね、はい、1年ぐらい前の話かもしれない、ね、そうですね、まあ、語り尽くされてますよ、これ。そうだね、これもね、はい、うん、まあということで魔法使いの話じゃないかと僕は思ってるんですけど、ね、はい、うん、よく耳を澄ますと、うん、スリザリンとか聞こえるっていうことだねグリンドールって聞こえるんだね、うん、帽子がわーって言ってる多分それが談笑してる声に聞こえたと、うん、うん、あるんじゃないですかねイギリスだからね、うんうん、まあ、イギリスはさ、うん、こうなんか心霊研究がすごく進んでいるという言いますね、ね、はいはい、だからさ、某テレビに出てたさ、某有名な、うん、霊能力者みたいな人も、うん、こうイギリスに留学に行って、そうなんか勉強したっていう話をね、本で読んでよ、うん、そうなんすね。そうそう、なんかもう日本もこれぐらいなんか研究者というか、うんうん、一般的なこう認知度がこうあればいいのにっていう、その心霊に対するっていう話をしてた。うん、もうなんかその国民レベルで最初からあれなんですかね、まあ、その土壌がね、そうそう、なんていうらしい。信じる信じないとかじゃなくて、うん、まあ、あるみたいな。うん、もう信じる一択からそのスタートかもしれないですね。そんな感じらしいですよ。うん、まあでもそれは確かにちょっと思いますね。もうちょっとみんななんか理解あってもいいかなっていう。よく聞くのが、うん、オカルトが趣味ですみたいな、こういう話聞くの好きですっていうと、うん、なんかちょっとえって顔されるみたいな話を聞くんですけど、まあ僕の周りではそんなことないですよ。やっぱり好きなものを好きな人が集まってるんで、うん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 、今までそんなえみたいな顔されたことはないですよ。心の中で思ってるけど、思われてんすか、ね、顔に出さないんだけど、なるほど、なるほど、うん、ああみんな優しいっすね。そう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 、あそっちか、そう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 、あ優しいさ、なるほど。俺小学校の時から言ってんすよね、うん、怖い話好きだっつって。あいつにはもうなんか何言っても、あもうなんか結構そういう目で見られてたんですかね。そうそういうことじゃない。ああなるほど32歳にして気づくあそういうことか。そういうことだと思うな。あちょっとショックっすちょっとさ、やっぱりちょっと変わった人多いじゃないですか、うん、そういうのって、まあ、好きな人。そうっすね、ね、うん、まあ、変わった人そうだね、うん、でも変わってるって言われます。じゃあよく、まあ、よく言われる本当にだからまああいつにはね言ってもしょうがないかなみたい な, たいな、まあ、変わってるやつだからみたいな、うんうんうん、そんな感じかもしれないです。そうっすね、うん、まあまあいいっすよ。いやでも、はい、これ聞いてるオカメンのみんなには、はい、ぜひオカルト広めてもらいたいっす。あ、まあ、ちょっと矛盾してるかもしれないですけど、まあ、うん、もうそうっすね、ね、うん、どんどん周りに行ってもらいたいっす、うん、こういう番組があって。ああうちの、そうよあうちのっすか、まあ、もちろんうちの番組もそうだし、うん、うんうんうん、こういう怖い話って面白いよねっていうことをね、うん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 、だってそういうのを広めたくてこの番組始めたみたいなもんじゃないですか。まあまあそうですね、うん、だから、うん、知識はないですけどね。ないっす、全くないっす見たことねえっすそれがまたねちょっと特殊というかでも考察するのは好きなんで、うん、そうっすよね、うん、見たこともねえし、まあ、ましてやちょっと信じるか信じないかっていうところも、うん、なんていうんですかね、まあ信じたいですけど、うん、木村さんの見たことないもんで、うん、正直わからんすっていう感じじゃないです か, ん か, んか、うん、そこもねまた俺はねちょっとミソかなと思うんですよね。あでも俺はもうそういう世界あると信じた上での見たことないだからね。ああ、うん、そのなんか信じてねえみたいな、うん、いきなり否定じゃないけど、うん、見たことないもんでわからんって感じじゃないですか、うん、まあそうだよ、うんうん、でもいろんなことをこうつなぎ合わせていくと、いややっぱそういう世界ってあるんだなって思わされるというか、魔法とか、うん、まあ、超能力とお化けとかだったら、うんうんうん、まあ、どっちかしかないですってなったらどっちがあってほしいですか。どっちかしかないです、うん、超能力もいろんな種類があるじゃないですか。まあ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 、まあ、この前話した瞬間移動もそうっすよ。そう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 、うん、そうだし念動力、何でしたっけ、投資とか、あ投資、うん、何がありますかね。テレキネシスは
念、念動力ですか。なんか動かす、触らずに動かす。あとこう何、テレポーテーションとか。テレポーテーション、テレパシー。まあ、テレパシーそうだね。投資だよね、あとね。触らずして動かすで思い出したんですけど、はい、あれどっちだ？いつも忘れちゃうな。キョンシーのあのテンテンの方の、うん、キョンシー見てました。なんか見てたような気もするけどあんま思い出せない。スイカ頭とか出てくる方。スイカ頭でしたよ。どっち、霊言同士だっけ？有言同士と霊言同士があるんですよ。あるね、あるあるある。どっちだったっけな。もうど、まあ多分どっちでもいいんじゃない。そうっすね、うん、まあそのテンテンとか出てくる方は、うんうんうん、この2本指を出して、うん、人差し指と、うん、と中指、うんうん、でその動かしたいものをシュンってやると動かす、うん、動かせるんですよ。ほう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 。めっちゃ練習したっす、ちっちゃい頃友達と。めっちゃ練習したんですけど、うん、まあ32ですけど今年、うんうんうん、まだできんす。32年経っても動かせないと。はい、ドラマの中の話ですか。まあまあまあ32年間やっとったわけじゃないですか練習も。32年間練習してても多分動かせないですよ、うん、32分ぐらいだと思うんですよ練習もトータルでトータルで、うんうん、これあのね、うん、この話で、はい、僕が思い出した話が一個あって、はいはいはい、404号室っていうタイトルだったと思うんですけど、うん、まあ、これ有名な話だと思うんで、うん、知ってる人もいるかもしれないですけど、はいはい、まあ木村さん多分知らないですよね。知らないです。じゃあ聞きたいです。ダイジェストで全部恒例の恒例のね、うん、ダイジェストで全部言う。聞きたいです、うん、まあホテルマンなんですよ主人公は、はい、ホテルマンで、はい、ある日なんか変わったお客さんが来たんですよ、はい、黒ずくめだったかな、うんうん、で、404号室を借りたいって言って、うんうん、404号室ってないんですよ、うん、403の次405なんですよ。おうほうほう。でそんな部屋ありませんよっつって、うん、いや俺は404号室を借りたいんだっつって、うん、であの支配人を呼んでこいって言って、そしたら、まあ、支配人来るんですよ、うん、で、まあ、こうこうこうって言ってなんか2人で話してるんですけど、うん、そしたら支配人がこっちの方来て自分の方に来て、うん、あの404号室で、うん、その宿泊の紙契約書みたいなのを作れみたいなこと言われて、はいはい、でもう何も聞くなっつって、はいはい、あれおかしいなと思って、うん、もうすごい気になるんですよ自分は、うんうん、でもまあ言われたから作るんですけど、うん、で、何日だったかな、結構泊まるんですよ1週間以上ぐらい、うん、泊まるんですけど、うん、でパッて見に行ってそんな部屋ないじゃないですか絶対に、うん、404号室今までなかったんですから、うんうん、で4階行って、うん、401、うん、402、うん、403の次、うん、404があるんですよ。おで、あれあるって言って、うんうん、でなんかチャイムみたいなのを押すと、うん、その男が出てくるんですよ。で、うん、この部屋なかったはずですけどって言って、うん、そんなことはない契約書は作ったんだっつって、うん、あるって言って、うん、でまあもういいかいみたいな感じで出てってくれみたいな感じで、うん、まあ追い出されて、うん、でクソあいつっつって、うん、でそんな勝手に作りやがったなみたいな、うんうんうん、まあその人が、出てく日、はい、出てってから、はい、404号室調べてやろうと思って、はい、主人公は行くんすよ4階にまた行く行って、うん、で404号室まだあるんすよ、うん、でその男はもうフロントでチェックアウトするんすよ、うん、そうすると扉がグワーってなくなって、うん、その主人公は閉じ込められてっていう、あ、部屋の中に、部屋の中に、うん、なもんで異次元に行っちゃうんすけど、多分部屋は、うん、消えてっちゃうんすけど、うんうんうん、っていうお話。誰が書いたのそれ。いや、なんかネットで読んだんすよ。404号室の部屋の中入っちゃったら、じゃもちろんそうですよ、そうですけど、うん、読み物としては面白いなっていう。ああ、うん、なるほどね、うん、いやもちろん創作ですよ、あ、うん、本当にそれこそ誰が書いたんだっていう話だし、うんうんうん、まあでも面白いなっていう、うん、じゃあその黒ずくめのお客さんが、うんうん、作り出した部屋、うんっていうことですかね。地空の狭間に404号室を作り出して、うんうん、ちょっとねまた送っときますね。もし見つけたら、うんうん、ちょっと異例ですけど、うん、概要欄にその URL 貼っとこうかな、う
なるほど、うん、404号室、うんうんうん、読んだことない人は。長い話なんですか。ちょっと長かった気がするっす。でも そんなすごい長いかっつうとそうでもなかった気もするんですけど、なんか今ダイジェストで全部聞いた感じだと、はい、そのすごい長く引っ張れないような、結構はしょった気も、なんか心情とかも、そのなるほどね、自分の、うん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 、結構怒りをあらわにするんですけど、なんやかんやそのやり取りもあるんですけど、うんうん、まあ、そこら辺全部はしょったんで。ああなるほど、うん、なんかね細かいディティール、ドアのディティールとかもね確かあった気がするんですけど、あんま覚えてないっす。うん、まあ大筋は大体こんな話だったと、はい、の話を思い出しましたね僕は、この話を見て、うん、ホテルでの会議と、うん、なんかホテル、木村さんだってツアーいっぱいやってたじゃないですか多分、うんうんうん、全国回ってましたよね、うん、なんかありましたホテルで。いやないっすよ。ないっすか。ないっす、ね、あ、まあ、会ってないですもんね。会ってない、あの心霊現象に出会ってないですもんね。自分は出会ってないんで、あのボーカルの方、その元木村さんがいたバンドのボーカルの方も霊感強いじゃないですか、はいはい、うん、でもそんなに 見たとかいう話はあんまり、あんまり聞かなかったけどね。そうなんですね。一回ね、うん、東京のホテルに泊まった時に、うん、まあ、古いホテルだったんですよね、うんうんうん、で、うん、3つ部屋を借りて、うん、まあ、3人そこで寝たんですけど1つずつ、うんうん、朝起きたら、うん、全身多分横になって寝てたんだろうね、うん、俺じゃなくてその隣の隣の部屋に寝てた人が、うん、もうね、もう片側全部ね、うん、なんかもう赤い点々がすごい、すごいの、うん、うわなんだこれちょっと、うん、多分そのダニみたいなものが、うん、そのベッドにいたんだろうね。うすごい。え、それホテルに寄ったんですか。いや、その時はなんか可愛いなぐらいだったのかな。で、後からブワッと出てきたような。ああ、うん。なんか一番角の部屋で、その部屋が、うん、なんかあんま、いつもあんま使ってなかったのかねみたいなさ。あ、いや、やだなと思って。まあ、古いホテルだったもんで。ああ、ちょっと嫌ですね。なんかあるのかなって。血吸われたんすかね。まあそういうのかな。ダニとかドリンクバーですね。ドリンクバー。ドリンクバー。はい、血吸われた。飲み放題。うん、飲みの飲みの飲み放題はい、そうだ、やつ、うん、らからすればね、うん、280円って感じです。そうだね、はい、止まったっすね時が今ストップザタイムでしたけど話が広げれんかったっす一種類だよね。でもドットニックバーっちても一種類ですよ。一種類です。一種類だよね、うん、広げるんすか。じゃあそろそろまとめに入りますけど、うんうん、外国の話をもうちょっと聞きたいっすよ。そうっすね、うんうん、日本ばっかじゃなくて、うん、まあでもこれ日本でもありえそうな話なんで、まあまあまあ確かにね、うん、まあどこでも設定は多分、うんうん、いいのかなっていう、いいのかなって気がするけど、ただどこでも設定がいいのに、うん、あえてそのロンドンをチョイスしたっていうのは、うん、多分実体験なんでしょうね。あ、本当に。なるほどね。あ、そうね、そうね、うん、うんうん、それはある、うん、ありそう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 、うんうん、なんでもかんでもね、作り話じゃないんで、うん、確かにわざわざ選ぶ必要ないもんね、うん、日本でいいですもんね。日本でいい、うん、そりゃそうだ。なんか名古屋にすげえ有名な出る旅館があるって聞いたんですけど、バンドマンではすげえ有名っていう。俺知らない。めっちゃ安いんですって。へ、うん、ちょっと調べときますね、うん、いかん、絶対かんよ俺そんな。でも、でも本当にバンドマンには有名、もう安くて有名っていう。へ、うん、でもよく使われるらしいんですけど、うん、絶対出るらしいんですよ名古屋のね、うん、安い、まあ、サウナみたいなとこ、うん、でまあなんていうのかな、あの部屋があるわけじゃなくて、うん、大きな、あ、休憩室みたいなところで寝るみたいなさ、はいはいはい、まあ、そこも安い、はい、まあ、あの大浴場がついた、まあ、旅館じゃないけど、まあまあ、サウナみたいなところだよね、うんうんうん、そこでさ、うん、あの体洗っとったらさ、うん、なんか洗い場の隅、うん、排水口みたいなところに、うん、なんか黒い塊みたいなのがあってさ、うん、
何これと思ってさ、うん、近づいてみたらさ、うん、うんこだったっていうサウナの浴室で体洗うとこで、うん、うんこするかねっていうさ。本当っすね。安いとこは怖いなって思った。まあちょっと怖いですね、うん、行き届いてないっていう。行き届いてないよ、あのそう清掃も。そう、うん、俺あの豊橋有名な大きい銭湯みたいなのあったじゃないですか。あったっす、あったっす。もう今ないもんで言うんすけど、健康ランドっていうとこなんですけど、うん、あそこで水ぼうそうもらったんで。へえ、やっぱそういうあれだね。そっからもう銭湯入れんす。あ、うん、ちょっと俺もその一件あってからちょっとそう、あえてこう隅っことか隅々まで見るのをちょっとやめたもんね。また変なの見ちゃうかなみたいな。サウナもねちょっと怖いんすよね。サウナってタオル引いてあるじゃないですか、座るとこ。あるっすね。あのタオルが怖いんですよね、これ。果たして清潔なのかっていう、ね、そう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 。だってまあちょ軽く潔癖じゃないですか、うん、僕、うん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 、それ誰かがずっと座っとって汗もすげえ染み込んでるわけじゃないですか。すげえ染み込んでますね。だっておっしゃっつっていきなりサウナ入る人だっておるかもしれんじゃないですか。まあおるかもしれんですね。もう無理っすねもう無理っすわまあまあそういう人はもう、そういった浴大浴場的なのはもう無理っすね。無理無理無理、うん、無理っす。あれっすね、部屋のそうそう露天風呂付きの客室を選ぶしかないですね、うんうん、まあそういうことだよ、うんうん、ちょっと高いですけど。まあそうだね、うん、そういうとこ泊まりに行こうよ。あ、そうっすね。オカルトラジオで。あ、鬼の住処じゃないですか。やっぱり名前的に。何それ。鬼の住処っていう、うん、伊豆だったかな。あるんすよ、うん。そういう旅館っていうか、まあ一個一個なんか離れになってる、うんうんうん、旅館があるんすよ。うんうん、そこ良かったっすよ。俺昔行ったっすけど。へー。鬼の住処。鬼の住処。温泉行きたいっす。あ、いいっすね。うん、住みかがね、確かちょっと難しい方の住みか。うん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 。なんすよ。なんかこう生息するとかの字ってことかな。あの木偏に、うんうんうん、妻みたいなね。あみたいな、なんか、そんなような字だった気がします。うん、行きたいっす、温泉。うん。でも木村さん休みないっすもんね。まあそうだね。日帰りになっちゃうっすね。帰りか、ね、日帰り温泉ほどつまらんもんないと思ってるんでいやもう休むその時は。あ、うん、温泉入るだったらもう泊まろうよってなるんで、うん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 、あ忘年会とかね。そうだね、そうね、うんうん、そういう時だ、ね、いいか新年会とか、新年会とか、うんうん、いいかもしれないですね。いいかもしれないです。やりたいっす、うん、やりましょう、ぜひやりたいっす、うん、あのおかめんのもう皆さんも誘ってね、ツアーということでするの？いや、つまらんすか？ファンの集いみたいな。いやいや、まあ、いずれはなんかそういうのもね、うん、なんかそういう触れ合える場所みたいなのもあったらいいなと思うけど、うん、いきなり泊まりはちょっとな。あ、まあ確かに。うん、うん、そうだね。うん、そうですね、うん。まあまあちょっと脱線しちゃいましたけど。まあそうですね。まあ角原でいいっすよ。いつでも触れ合える。そうっすね。うん、ね、いつか来ねえかなって思うんですよ。いつでも触れ合える。予告なしで。予告なしで。予告なしで今日行きますねとかなしで、うん、なんか俺結構来る行くじゃないですか、うん。その隣が実は聞いてる人だったとかなったら面白いなっていう。増えてほしいっす。うん、でもなんかお忍びでこっそり行った人いるみたいですね。みたいっすよ。うん、全然分かんなかったっす。なんかゴマさんの方に。連絡来たっつって、うんうんうん、声来たら声かけてほしいですね。そうですね、うん、せめて、うんうん、聞いてますよ。ぜひぜひ、まあ、聞いてますよ。聞いてないかもしれないですからね。え、なるほど。え、聞いてる。オカメンが来てほしいっていう。ああそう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 、うん、オカメンなんですって、うん、ボソッとお金払うときにね。そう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 。え？みたいな。そう、あの初めに言われちゃうと、うん、ちょっと気使っちゃうかもしれない。そうですね、そうですね。去り際に言ってほしいっていうね。うんうんうん、わがまま。うん、多分俺がいたら、俺あのカウンター席の、うん、絶対右端に座るんで、そのね横一個開けてもらって、うんうんうん、その横に座ってもらってね、うん、お仮面ですってボソッと、ね、ボソッと言ってもらえれば。うん、言ってもらいたいですね。はい、あ。
はいっつって何するわけでもないとね。そうですね、そうですね、うんうん、はい、うん、っていうことで、はい、何の話っすかってなっちゃったんですけど、うん、まあいろいろな話したっすね。そうだね、うん、旅行行きたい、旅行行きたいぜっていう話ですね、うんうんうん、ありがとうございました。ありがとうございました。今日もいいお話でしたわ。次回も楽しみですわね。ではまた後ほど。